事務総長が初めて出席し、広島市の秋葉忠俊市長が、世界的に核兵器廃絶の機運が高まっている今こそ、日本政府が先頭に立つべきだと訴えました。広島市の平和公園で行われた平和記念式典には、およそ5万5千人が参列しました。はじめに、この1年間に亡くなった人や新たに死亡が確認された人5501人の名前が書き加えられた26万9446人の原爆死没者名簿が慰霊碑に収められました。原爆が投下された午前8時15分、平和の鐘が打ち鳴らされると、参列者全員が黙祷し、原爆で亡くなった人たちを追悼しました。式典にはこれまでで最も多い74の国が参列し、原爆を投下したアメリカから政府代表として初めてルース駐日大使が出席し、国連のファン・ギン事務総長も国連事務総長として初めて出席しました。広島市の秋葉市長は今回初めて広島弁で平和宣言を読み上げました。小川内密政府が他の誰にもあっちゃいけない